琵琶湖の水のこの3分の1が高島から源流というふうに言われておりまして、琵琶湖から瀬田川あるいは淀川を経由して海に流れていくという自然のサイクルの中で、源流のこの琵琶湖をきれいにすることが結果的に海の保全につながっていくんだろうなというふうに思いますね。高島市は琵琶湖の北西に面し、高島市にある森林の源流から川を通じて琵琶湖へ水が注ぎ込まれています。この辺りは琵琶湖の北湖ですから、まだ水質もきれいですけども、琵琶湖の生態系が年々その変化をしてきている、そういうことを考えると海とのつながりも当然考える中で、しっかりとやはりこのきれいな琵琶湖を次の世代に引き継いでいかなければならないというのが、我々今を生きる者の使命だろうなというふうに思います。今からおよそ400万年以上前に誕生したと言われている琵琶湖。琵琶湖の水の利用者は近畿でおよそ1450万人と言われています。そうしたことからも、上流に位置する琵琶湖、そして高島市の森林は大切な存在です。そういう悠久の歴史をつなぎながら今日あるわけで、いかにそれを次の後世あるいは将来未来に向かってしっかりとこの琵琶湖を守っていく、あるいは保全していく、そういう取り組みが必要だろうというふうに思います。海と日本。